ただいま到着の電車、自発の阿鼻込み地域でございます。この電車、ほぼ奥に停車いたします。電車にご注意ください。なお、先発電車、ホーム前に停車いたします。そのままお待ちください。先発電車、ホーム前に停車いたします。そのままお待ちください。到着の電車、先発電車の浜寺駅前駅でございます。お待たせしました。本日も阪堺電車をご利用いただきありがとうございます。この電車は浜寺駅前行きでございます。次は阿部野でございます。地下鉄線はお乗り換えください。携帯電話の通話は他のお客様のご迷惑となりますのでご遠慮ください。手塚山北畠の不動産のことなら任せて安心。手塚山下畑、創業62年の経験と実績で信頼、安心、夢を与える手塚山商事。手塚山商事にお任せください。肩こりめまい、肩こり息切れのご相談はお薬が院内処方の町のかかりつけ医秋田医院にお越しの方は次でお降りください。次は阿部野でございます。本日も阪堺電車をご利用いただきありがとうございます。次は松野市でございます。運賃はお降りの際、釣り銭のいらないよう現金または回数券を運賃箱に直接お入れ願います。両替は運転手側の両替機でお早めに願います。夢を叶えるクラス替え、不動産のことならレコー掃除、建築リフォームのことならレコー掃除、住まいの相談カンパニーレコー掃除へお越しください。耳鳴りめまい認知症、子宝やがん予防の健康相談は漢方の大誘導薬局へ。漢方の大誘導薬局は当駅を降り信号を渡って徒歩1分、次でお降りください。次は松野市でございます。扉付近に達してまず中の方までお入りください。扉付近に達してまず中の方までお入りいただけますか。次は手塚山4丁目手塚山4丁目でございます。在宅医療介護の小沢診療所です。幼児養護児保育室を備えた大阪市認可事業所内保育園、モス保育園手塚山
は小児科で夕方5時まで診療しております。次は上野木でございます。神戸屋線はお乗り換えください。車内では他のお客様に迷惑をかけないようお互いに注意しましょう。次は上野木でございます。この電車は浜寺駅前行きでございます。次は住吉でございます。恵比寿町方面へお越しの方はお乗り換えください。お乗り換えの方は運賃をお支払いの上、乗り換え券をお取りください。乗り換え券で全部の区間をご乗車いただけます。なお、IC カードでお乗り換えの方は運転士を降車リーダーにタッチしていただき、お乗り換えされる電車乗車時にも乗車口右側にあります乗車リーダーをタッチしていただきますようお願いいたします。次は住吉でございます。住吉でございます。住吉大社と恵比寿町方面お越しのお客様はこちらでお降りください。ただいまの時間帯、住吉鳥居前では降りることはできませんのでご注意ください。ただいまの時間帯、住吉鳥居前は乗り口専用となっております。住吉大社と恵比寿町方面お越しのお客様は次の住吉でお降りください。乗車運賃は地上の改札口でお願いいたします。乗車運賃のお支払いは電車から降りられまして、地上の臨時改札口でお願いいたします。乗車運賃のお支払いは降りてからお願いいたします。乗車運賃のお支払いは降りてからお願いいたします。右側をそれぞれご利用ください。出口の右側、IC カードは降りてから出口の左側でそれぞれご利用いたします。はい、ご乗車ありがとうございます。はい、ご車完了です。次は住吉鳥居前でございます。南海線はお乗り換えください。次は住吉鳥居前でございます。下
顔で開いてたから。今までさ、それでいけるとか言ったから、勝ってたけど、そのままのせいかって言うの。帰りにやってこれる時やったけど。マジでよく30円あんで。使って出してもらおう。ちゃん、えらい、製品抱えて。あれよ。割と面白いやつや。この前。食べよ。いける。本当？時間です。一番端っこで。来たらもう足ピリピリ死んでる。あった。はい。電車で出たらどうなる？そういうことしいけど。私と条件ですね。降りるとき自分で出す。お金が切れた。なんで今はちぎれてそのまんま打ち上げいけた。ああ、そんなの俺がこうだけどさ。いやもういっぱい持ってきたら足が下がったから足こうやってとか。そうやね。また下がる。自分でもどかなんかい。怖い。ごめんわ。でもこっちから乗ってこうしたら足が。こうしたらだって座れる。はい、こうやって。人が。何がまたこう広い？後ろから。来てるやん。来てるよ。怖いな。好きな電車。合体するじゃん。合体するの。僕らも出したから余裕があるな。ちゃんと生きてるやん。なんか生かして皆さん楽しみましたね。楽しみました。すーちゃんだいぶ楽しんだ。次は細井川でございます。運賃はゴールド帯釣り銭のいらないよう現地にまたは回数券を運賃箱に直接お入れ願います。両替は運転しながらの両替機でお早めに願います。次は細井川でございます。これね、これが、ちょうどこの最後のグリーンコア。いや、それやめます。はい、そうやな。俺の携帯でこれやってください。